秋雨前線と相まって広い範囲で大雨の恐れです。日本の南の海上を北上する台風12号、あさってから25日金曜日にかけて東日本や北日本、働いたら負けかなと思ってる。近畿から東北の太平洋側を中心に雨が強まる。ミシェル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 台風の接近に伴って前線の活動が活発になり、これから25日にかけては近畿から東北の太平洋側を中心に雨が強まり、大雨となる恐れがあります。明日夕方までに降る雨の量はいずれも多いところで、伊豆諸島で180ミリ、東海で150ミリなどと予想されています。その後、あさって夕方までの24時間には東海と関東甲信、伊豆諸島で200ミリから300ミリ、東北と近畿で100ミリから200ミリの雨が予想され、25日にかけてさらに雨量が増える恐れがあります。東海から東北にかけての太平洋側では風も強まり、大しけとなるところがある見込みで、あさっての最大瞬間風速は25メートルから35メートルと予想されています。気象庁は大雨に警戒するとともに早めの備えを進めるよう呼びかけています。あの日の悲しみさ、あの日の苦しみさ。はい、今回台風12号の特徴、大荒れの天気。働いたら負けかなと思ってる。